こんにちは、バランです。今日はこちら、プリザーブドフラワーを使ってアクセサリーを作ってみたいと思います。このプリザーブドフラワー、もしかしたら初めて聞く方もいるかもしれないんですけど、ドライフラワーとプリザーブドフラワーの簡単な違いを紹介したいと思います。まずはじめに、ドライフラワーは乾燥させるだけで簡単に作れるものです。2つ目に質感なんですけど、ドライフラワーの質感はとっても硬くてカサカサしているので、こんな風にちょっと力を加えるだけで簡単に崩れてしまいます。それから色落ちが少し早いです。逆にプリザーブドフラワーはお花自体から水分を取った上に特別な加工をしてあるお花です。質感は特別な加工をしてあるので生花に近くて、触っても形が崩れなかったり柔らかいです。湿気や直射日光を避ければ数年間この色味が保たれるので、それもドライフラワーとはちょっと違ったところです。私はこのドライフラワーはとっても好きで、プリザーブドフラワーはちょっと人工的な色味のものが多かったりするので、このドライフラワーの自然な色落ちから生まれるナチュラルな色味や色合いはなかなか作り出せるものではないので、とっても素敵だと思います。どんなアクセサリーを作るかによってプリザーブドを使うかドライフラワーを使うか使い分けることが大切かなと思います。今回はアジサイをプリザーブド加工したものを使いたいと思います。今回使うものはクリアのレジン液とプリザーブドフラワーとはバングルのパーツです。それとグルーガンを使っていきます。今回使うものはバングルでも、ここの金具の部分が少し広いものだとアジサイがうまく乗りやすいので、そういったものを使いたいと思います。今回はこの真ん中のものを使います。今日の流れとしては、初めにこのアジサイのプリザーブドフラワーをグルーガンでバングルにつけて、その後にレジンでコーティングをして、最後にパーツ付けになります。グルーガンはとても熱くなるので火傷に注意して使いたいと思います。
今回はアジサイのプリザーブドフラワーを使ってバングルを作ってみました。今回はネイビーのアジサイを使ったので結構シックにまとまったかなと思います。今回この真ん中にはこういったゴールドのクラッシュのストーンを何個か置いてみたんですけど、こういったパールともとっても相性がいいので、また雰囲気の違うバングルになると思います。もう一つ色違いで水色のプリザーブドフラワーを使ってちょっとお花多めに作ってみたバングルがもう一色あります。それからホワイトのアジサイでも作ってみました。この白は個人的にウェディングアイテムとしても使えるんじゃないかなと思って作ってみました。腕にアジサイのバングルをして、耳にもお揃いでアジサイのピアスをつけて、お揃いで使うのもとっても可愛いと思います。こんな風にアジサイはかなりいろいろ応用が効くのでバングルにもなるし、こんな風にアジサイはかなり応用が効くので花びら1枚でもとっても綺麗な仕上がりになるし、いろいろ組み合わせるとネックレスやバングルにもなったりするので、私はアジサイのこのプリザーブドフラワーが大好きです。結構アジサイお好きな方たくさんいると思うんですけど、1箱だいたい2000円ぐらいで買えるので、たくさん入っているので1箱あればいろいろなアクセサリーを作れるかなと思います。今日も最後まで動画を見ていただきありがとうございました。